人生単位の傷も愛しく思いたいさ数あってもないのに忘れてしまう僕らは、oh、何を経て何を得て大人になってくんだろう。一回だけのチャンスを見送ってしまうことがないようにいつでもかかとかしてたい。だけども難しいように